はい、こんにちは、花太郎です。今日はですね、なぜか六本木のね、ちょうど交差点ですね。交差点、こう六本木ってなんか書いてると思うんですけど、書いてないかな、六本木ってこう書いてますよね。こう書いてると思うんですけど、そこに来てみました。で、なんでかっていうとですね、グランメゾン東京ですね。グランメゾン東京っていう、あの木村拓哉さん主演のドラマがやってると思うんですけど、その感想を、どうせだったらちょっとおしゃれな街でやってみようかなっていう感じで来てみましたと。はい。でね、自分の計画としては、これがね、有名な六本木交差点って言ってね、こう、ちょっと見にくいかな、こう交差点になってるんですけど、で、ここになんか変な、なんかスクリーンみたいなのありますね。で、こっちがアマンドかな、この看板の、こっちの方ですね。これがアマンドだと思うんですけど、アマンドってね、もう少し前はデカデカとしてたような気がするんですけど、なんか控えめになってますね。で、この四隅を制覇しながら、やってみようと。ここにまた戻って、で、感想が終わってるかなって感じでね。はい。まあ感想はね、どうせ大したこと言わないんで、これが六本木だよと。せっかくなんで楽しんでいけたら、行ってもらえたらいいと思います。はい。で、どんな感じですかね。今結構人歩いてますけどね。やっぱりね、グランメゾンの東京の話がしづらい。なんかうるせえから。そんな感じですね。やっぱおしゃれな感じであれしてるんですけど、まあ自分が思うにはね、自分も40歳なんですけど、まあ40代をね、ターゲットにされてる感がするドラマって感じですね。あとはやっぱり地方の方とか、あとまあ主婦層ですね。だから40代の主婦層をなんかこう、ターゲットにしてるドラマなのかなって感じです。で、あとは、まあ、ドラマの作りとして、やっぱりその最初の始まった9話とかね、一応9話まで見たんですけど、9話から見た時も、最初に今日の、テーマはどうですよっていう感じがドンとあって、で、次こう、こうなりました。で、1話でちょっとちゃんと完結させて、次に進んでいくのと、あと来週どうなりますよっていう、オーソドックスな作りですね。そんな感じになってるって感じです。あとはね、自分が思ったのは、なんだろうな、テレビドラマってやっぱ見る人は見ると思うんですけど、なんだかんだ言って、その、お茶の間って言葉が今あるのかどうかわかんないですけど、わざわざテレビの前にボンと座って見るのかどうかって言ったら、結構皆さん忙しいですしね、子供の世話しながら見る人もいるでしょうし、途中でなんか、おや母ちゃんなんか飯がどうしたって言われるかもしんないし、そういった中でもなんか見てても、大体わかる。うん。そんな感じで、1話見逃してもちゃんと次かん、大体わかると。だから大体わかってなんとなく見れると、だからそのなんとなくをね、なんか目指したドラマじゃないのかなと思ってますね。で、最初自分もね、なんかフランス料理がどうしたこうしたって言ったんで、フランス料理って大丈夫かなと思って、自分も未だかつて食ったことがないんで、そんなもので、そんなんでできるのかなと思ったんですけど、なんかちょうどいい風のなんだろうな、非日常っていうかね、フランス料理ってどんなもんだろうっていうのに、あ、こういうのがフランス料理なんだとか、なんか楽しめる、なんか大衆フランス料理ドラマみたいな、その言い方であったのかわかんないですけど、なんかそんな感じになってるって感じですね。あとは最終回ね、どうするのかってちょっと気になってはいるんですけど、自分としてはね、誰だっけ、リンコさんですよね。富永愛さんですね、綺麗な方、ちょっと悪役っぽい感じになってますけど、その富永愛さんが、悪でしたって、誰かがギャフンと言わないと終わらないって多分あると思うんで、ギャフンと言うとすると、実はなんか富永愛さんも別にそんな、そのエスコフィーをなんか倒すとか言ってるけど、実は目的が違って、本当はこっちを狙ってたのよみたいな的な感じになって、ギャフンというのは手塚ソウルさんじゃないかと思ってるんですよね。で、学校の丹後さんとかも結局はなんだろうな、料理をする人とかはお前本当に料理が好きなんだろう的な感じで、なんとなく終わるんじゃないのかなと。料理が全てを幸せにするってこともないんですけど、そんな感じになるんじゃないのかなと思ってますね。あとはね、自分もガクのちょろちょろ年間出てくるね、大貫さんですね、ルパンの娘で楽しみにしてた方も出ておられますし、どうだろうな。でもなんかやっぱね、作り的にはやっぱうまいっつうか、そうだね、なんかちょうどいい塩梅をそのドラマのプロの人が作ってると。そんな感じです。だからよくよく見たら、なんだかんだで単純だなって感じもするし、ですけど、でも、
って感じですよね。あとやっぱり最終的にはやっぱ木村拓哉さんが主演ということで、やっぱもう日本のね維新をかけて面白くしないとダメだっていう、それはまあやっぱりみんなそうですし、なんか良くも悪くもそのエンタメ界のトップのね、もうトップ、まあ、頑張らなきゃおかしいでしょとって感じにはなってるんで、スタッフさんとかも頑張って作ってあれしてるっていう、なんか良くも悪くも今木村拓哉さんだから絶対ヒットするなんていうのが、あ、なんか言ってますね、絶対ヒットするなんてことがないっていうのは皆さん多分作ってらっしゃる方も分かってるんで、だからこそちゃんと作ると、ちゃんと面白いものにするんだと、うん、その辺もで視聴率も取るんだと本当にそんな感じのなんか気合の感じがちゃんとうまくいってる感じじゃないかなって感じですね。だから最後ね、山下達郎さんがねなんか出てくる感じとかもなんとなくふんわりなんかね、その、まあ、バブルの頃ってこともないんですけど、なんかふんわりあの時は良かったなってこともないけどねっていうところもありますし、まあ、木村拓哉さんからしても40代、まあ、50代となった人に頑張ろうぜと、うん、木村拓哉さんからのメッセージになってるんじゃないかと思います、ね、今ちょっとさ3つもあったんですけどちょうど良さそうですね。まあ一応キラキラしてるんで、まあ、これが六本木かと、ね、これが六本木ですよと、そんな感じで、楽しんで、まあね、木村拓哉さんも東京のどっかの街でねあの飯食っていらっしゃると思うんで、もう最後までね頑張ってそのあれしてくださいって感じかなはい、じゃあちょうど帰ってきましたんで終わります、失礼します。